この YouTube 撮るのもですね、結構時間かかります。おはようございます。関野康弘です。本日も名言を取り上げていきたいと思います。本日の名言はですね、チャールズ・エバレットさん、チャールズ・エバレットさんの名言で、身の回りにある愉快なことを考えるのが幸福の第一歩ということでですね、チャールズ・エバレットさんのプロフィールをお伝えしていきたいと思います。チャールズ・エバレットさんは1850年に大学を卒業、その後ベルリンの大学でも学び、さらにハーバード神学校で神学の学位を取得、学業を終えた後は教会の牧師となり、ハーバードの神学部の学部長となる。エバレットは様々なテーマに興味を持ち、その思想哲学を発表したということでですね、かなり古い方の名言を今日は取り上げていきました。身の回りにある愉快なことを考えるのが幸福の第一歩。あれが欲しい、これが欲しいって願ってもですね、身の回りにあるものではないので、やはりですね、今身の回りにあるものが大事だと見えているものですね、の中から自分が幸せになるものを選ぶということが大事だと思ってこの名言を取り上げていったんですけれども、皆さんどうですか？例えば、まあ、私もこの生活してる部屋ですよね。の中で幸せなものって、まあ、いろいろあるんですよ。この、まあ、カメラもそうだし、パソコンもありますし、もうそれだけでですね、身の回りにあるものの中で、いろんなことができると思うんですね。YouTube の発信だとか、まあ、ブログの発信ですよね。パソコンだと。ブログの発信だとか。結構大変ですよ。大変ですけれども、それでも、やっぱり、身の回りのある中で幸せ、を掴もうとしたら、本当に今あるものって考えたらそれしかないので、その中でいかにうまくやっていけるか。あとね、時間もそうですよね。24時間しかありませんので、いかに24時間の中でこうやりくりしていくかということが大事だと私は思って、今放送しております。この YouTube 撮るのもですね、結構時間かかりますし、編集も時間かかります。けれども、身の回りのある中でですね、一番どれが大事かとか、まあ、愉快に思うこと、どれが大事かって言いますと、まさにこのことなんだと思ってやっております。昔の方のね、名言でですね、すごく短いので、この取り上げるのって、私あんまりね、難しいのでやりたくないなっていうとか、やっぱり昔の言葉ってすごく私も苦手なので、なんか古文だとか漢文だとかですかね。ああいった書き方ってすごく苦手なんです。苦手なので、正直ね、あんまり、やりたくないんですけれども、でも今日のね、名言に関しては、わかりやすいと思ったので、取り上げさせていただきました。身の回りにある愉快なことを考えるのが幸福の第一歩。幸福になりたい。そう思いますよね。じゃあ、身の回りにあるものから、これが、使えるんじゃないか、あれが使えるんじゃないかと、いろいろ試行錯誤をやっていけば、幸せに近づけると思っております。私もこれからですね、幸せに向かって一歩一歩確実にね、進んでいくことを願っておりますので、皆さんもね、願われていると思います。だからですね、まず目の前にあるもので幸せになれるか考えていっていただければ幸いかと思います。本日も一日、よろしくお願いいたします。動画を見ていただきありがとうございます。動画に対してグッド評価、または毎日この名言を配信していますので、チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。